外观上看起来毫无特别之处的和果子店，却在日本当地时间7号凌晨发生一起惊悚命案。一名18岁女大学生被发现沉尸在店内冷藏库，凶手居然还是她的父亲。すごくいいんじゃないの？家族が。いや真面目な人だよ。朝早くって夜遅くまで働いてるもんね。这间和果子店位在日本东京荒川区，老板木金在6号曾打电话给家人，表示已经在店内杀害女儿，喋血命案也吓坏邻居。あんまり見たことないね。年中買いに行ってるよ。最近も買いに行ったんですか？行ったよ。だから4、50枚にも変わってること言ってないよ。家人接到电话后立刻报警，当地警方赶到店内，7号凌晨1点，在商用冷藏库找到女儿遗体。接着4点45分，警方在埼玉县岩龟区一处河岸边发现父亲尸体。娘を切って自殺すると言って連絡が取れなくなっていた43歳の父親が埼玉市内の河川敷で首を吊った状態で死亡しているのが見つかりました。如此惨案立刻引起日本网友讨论，有人透过 Google 地图功能找到父亲生前的模糊影像，但究竟是什么原因导致人伦悲剧发生？警方还在调查。3立新闻中国报道。